ストックホルム市内の街並みです。自転車で探索するの最高ですね。風が気持ちいいです。スウェーデンに来て早およそ2ヶ月半。ようやく初めてこの橋を渡って、こちらの地域にはこうやってね、ちょっと歴史的というか伝統的な建造物もたくさんありますね。観光客も多くなってくるエリアです。ボートとか乗ってる人もいて最高に綺麗ですね。空に向かってこう伸びるようなね、教会の建築物、そして街の中もうほぼ石畳みたいな感じですね。こういった路地なんかも最高ですね。ちょっと中に入ればこんな感じの路地がもう無数にあるという感じです。こちらサイエンスフィクションっていうお店にはスウェーデンで唯一日本の漫画とかが置いてあるらしいです。中の様子、スウェーデンのオタクたちが集まるような政治的なお店みたいです。完全に日本のホビーショップの様相です。もちろんね、鬼滅や呪術廻戦バッチリ置いてありますね。こちらガムラスタンに来たら必ず見るべきというスウェーデン一細い路地だそうです。確かに細いですか。奥に行くとより細くなっていって、人間一人二人通るのはちょっと厳しいかなぐらいですね。こんな感じです。なぜかみんなここを通りたがるそうです。教会の鐘の音が響いてますね。学校かな。こちらの本当にちょっとした路地なんですけども、ヨルシカさんかな、日本のアーティストがここで PV を撮ったとかって言って、なぜかねこの辺り聖地巡礼の聖地の一つになってるみたいです。日本から観光客来てここで CD 持って記念撮影したりとかしてるみたいです。何やら銅像のようなものも立ってますね。魔女の宅急便とかでモデルになった場所みたいです。そしてこちらがノーベルプライズミュージアム、ノーベル賞の博物館。この辺り本当に誰もが訪れるような観光地になっていて、こちらの可愛い建物とかもストックホルムガムラスタンの象徴みたいな建物みたいです。こちらコインをちょっと置いてここ撫でていくとちょっとご利益があるかもしれないということで置いてみました。定期的にホームレスの方が回収してくれるみたいです。まあ、現在回収中っていうのは海外旅行あるあるですが、ウェルカムトゥーザロイヤルパレス、あ、なんか王宮ですね。こっちには銅像があって、そしてこの水辺の景色ですね。大変綺麗な街並みです。王宮の中に入ってきました。反対側こんな感じです。かっこいいですね。石造りです。なんかこういった形で荘厳な内装ですね。天井が王宮の反対側から出てきました。景色こんな感じですね。もう空も青くて雲が低くてね、すごく美しい風景です。そしてこっちにもまた別の建物ありますね。今聞いたらこれ国会議事堂みたいですね。このトンネルを抜けるとこれは海なんですね。うわー、このストックホルム、こうやってね、海とか、まあ、湖ではないのかな、に隔てられたいくつかの島によって成り立ってるんですが、この向こう岸はセーデルマルムって言ってまた別の島みたいですね。ヒップスターの島みたいに言われてたりするみたいです。こちら、まあ、超逆光ですけど、やっと到着した前方の建物が視聴者らしく、ここで結婚式を挙げるようなね、名スポットになってるみたいです。今ね、日本でいうと東京駅みたいなスポットかなっていうふうに教えてもらいました。これがリッターホルメン教会ということで、この高くそびえ立つ、まあ、このね、教会が高くそびえ立つのは天を指しているというふうに言われてますけども、まあ、とっても有名な教会みたいです。本日はですね、こちらストックホルム市内を一望できるという
高い場所やってきました。下に見えるのはおそらく写真ミュージアム、そして海なのか湖なのか、その向こうには遊園地あって、ここから船にだいたい午後5時6時みたいな夕方に乗るとね、船の中で一晩を明かして朝9時にはフィンランドヘルシンキに着くといったようなね、そんな航路もこの向こうに広がっているみたいです。街の中に降りてきました。こんな建物が残っている、ヨーロッパならではですね。ゲートくぐって中の方へ入っていきます。人によったらもしかしたらハリーポッターの世界へ迷い込んだみたいな、そんな感覚を覚えるかもしれないですね。とってもいい匂いがするカフェで、機会あったら来てみます。エンジェル見つけろって書いてありますね。アートギャラリーなんかもある通りですね。こんな路地かわいいですね。私のカメラいつも曇ってんだよ。この通りもめちゃくちゃかっこいいですね。沈んだ船はあそこにはないです。あれではないです。本間のイケア訪問してます。ナショナルミュージアム、雲がねすごく壮大ですけども、その前に今アイウェイウェイのインスタレーション飾ってあるみたいなので、ちょっと正面に入ってもう一回見てみてから近くの方行ってみたいと思います。はい、近くやってきました。ナショナルミュージアム真正面のアイウェイウェイのインスタレーションです。反対側、中に人が2人入っているとちょうどって感じですね。こちら、この金の装飾めちゃくちゃかっこいい建物はシアターみたいですね。現役で使われている建物です。なんだかとってもかわいい街並みです。北欧の夕焼けの色、とっても綺麗です。この黄色い橋渡りながら街を見下ろす風景ももうすぐで見納めっていう感じです。こちら側も、工事現場真っ只中っていう感じですが、大変綺麗な空の色です。ストックホルムの夜景大変綺麗です。